どうぞ、さや様。ありがとう、柴さん。ごめんなさいね、給仕みたいなことまでさせてしまって。いえいえ、私が勝手にやっていることですから、どうかお気になさらず。柴さんが来てくれてからそろそろ一週間になるわね。本当に助かってるわ。ありがとう。お礼を申し上げたいのは私の方でございます。この懐かしいお屋敷で再び鞘様と政宗様のお世話をさせていただけるとは。それにしても少々不思議な話でございますな。5年前に事故で亡くなったと知らせを受けた政宗様が急にお戻りになられるとは。ご無事で何よりでしたが、ご帰国の経緯について政宗様はまだ何も。ええ、思い出せないみたい。一体何があったのでしょうな。やっぱりあの人形のせいなのかしら。人形でございますか。兄さんは観光目的で海外へ行ったわけじゃない。この家の倉庫にあった古い人形のことを調べるためだったの。なんと、さようでございましたか。とすると、その人形の出自はあまり良くないものということになりますかな。ええ、そう。でもどうしてわかったの。さや様はお小さい頃から大層感覚の鋭いお方。一方の政宗様は手先が器用で工芸士としての才をお持ちでした。そのお二人がお屋敷の古い人形を調査するとなれば、かなりいわくある品ではあるまいかと。柴さんは名探偵ね。私たち兄弟はあなたに隠し事ができそうにないわ。兄さん、入るわね。さや、柴さん。朝食を作ったんだけど、どう？食べられそう？ああ、今日はかなり気分がいい。では、早速準備をいたしましょう。食欲があるなら一安心ね。心配をかけてすまない。本当よ、責任取って早く元気になってもらわなくちゃ。時に政宗様、政宗様は異国で古い人形について調べておられたとか。柴さん、その話はまだ。これは失礼いたしました。いらぬ好奇心で出過ぎたことを。いや、いい。柴さんさえよければ話し相手になってくれ。話をしているうちに何か思い出すかもしれない。さやが話した通り、俺は倉庫にあった古い人形の出自を調べていた。そうしてあちこち尋ね歩くうちに、とある人形工房に行き当たった。でもその工房は世界大戦の混乱で途絶えてしまっていたのよね。ああ、だが俺はどうしても諦めがつかず、その後もヨーロッパ中をあちこち調べて歩いた。そしてその途中で事故に遭い、5年もの歳月が過ぎてしまった。うん、なるほど。さて、これはどうしたものか。柴さん？いや、やはりお二人にはお話ししておくべきでございましょう。他言無用と先代村雨様に固く口止めをされておりました。
九条家に人形にまつわるお話を。人形の？一体どんな？九条家は古くから人形とゆかりが深く、災いを呼ぶ人形に特別な仏像を埋め沈める技を伝えてきたとのことでございます。仏像が埋め込まれた人形、私たちが調べていたものと同じだわ。私が思いますに、最近屋敷で起きている奇怪な現象は、お二人がお調べになっている人形が原因ではないでしょうか。確かにその話が本当なら、あの人形はかつてうちで封じたものかもしれない。長い年月で仏像の力が弱まったという可能性はあるな。となれば、災いを鎮める方法があるはずです。先代も人形にまつわる特別なしきたりがあるとおっしゃっていました。でも聞いたことがないわ。兄さんは？いや、知らない。でしたら九条家以外で人形のしきたりを知る方を訪ねてみてはいかがでしょう。うちの他にも人形とゆかりのある家があるのね。はい、私お一人心当たりがございます。ぜひ会ってみたいわ。人形を鎮めるヒントが得られるかもしれない。承知いたしました。それではすぐに。あら、ムー。では私は今から諸々の手配をしてまいります。少々お待ちを。柴さん？ええ、そのお恥ずかしながら小動物の疑いがどうも苦手でして。それでは一旦下がらせていただきます。あの柴さんにも苦手なものがあるのか、意外だな。本当ね。